非常に好評だった鉄拳5、そしてあの鉄拳5のダークリザレクション、でやっぱこの2作のすごく駆け引きとして好評だったので、まあそれをもちろん引き継いだ形で、16対9のやっぱり大きなワイドの画面に対応している画面を大きく使うことで背景を大きく動かして演出して、で非常にプレイヤーにこう臨場感を与える、そしてやっぱりあの周りから見てる人にもインパクトを与える、ステージの使い方でというのを見ながら戦うような非常に戦略的なゲームになるんじゃないかと思っていて、キャラクター数なんですけども、これはあのシリーズ最大となってます。で追加される新キャラクター、これ今回のショーでは、まだ2体しか発表していませんが、これ2体だけではなく今後もさらに増える予定でして、従来の古いモーションに対してもリニューアルをかけて、もちろん新技もたくさん増されるんですが、もうとにかくあのパッと動きを見て新しい鉄拳なんて分かってもらえるような形に持っていきますので、この辺りも期待していてください。服装をコーディネートできるというような要素が出てます。一瞬あの新キャラクターかなと思えるようなぐらい、見かけが大きく変わるようなあの仲間情報っていうのを確認していきますので、今回は新しく少しゲームの中であの何か面白いことできないかっていう、ゲームの中に多少関わってくるような面白い仕掛けっていうのも用意してますので、これも期待していただいているといいなと思います。サフィーナというキャラクター、まあ、非常に見かけもミステリアスなんですが、動きはもうとにかく怪しい、非常に地を這うような動きをしてみたり、まあ、サソリだったりクモだったり、なんかへばりつくような動きだったり、もしくはあの急にこう滑らかでしなやかな動きで、こう相手をゲームアップしたりですとか、そしてもう片方の、ドイツ出身のキャラクター、こちらレオという名前なんですが、こちらは非常にこう対極的にすごく動きとしてはキビキビとして力強い八極拳をベースとした、格闘技なんですけども、従来の鉄拳プレイヤーにもそして初心者にも非常に扱いやすい